頭の中身と背骨の途中まで、あとは数日間の消費期限を生きられる分の腹渡、それだけ残して他を全部生きたまま削ぎ落としていくんだ。呪いの妨げになる感覚器官は全て切除する。徹底的に削いで小さくなったものをもう一度肉と皮で包んで骨代わりのこの箱に詰めるんだ。薬で恍惚と恐怖を操作されて死ぬまで痛み続ける肉の呪いよけ。本当に素晴らしい冒険でしたね、プルシュカ。